明太フランスパンを作ろうと思います。フランスパンの賞味期限が1週間ほど切れていますが、問題ありません。ということで作っていきます。こちらは明太子とチーズ、マヨネーズ、ニンニク少々を加えたものになります。もう調理過程は塗って焼くだけ、そんだけや。やるぞ。はい、塗り終わりました。で、こいつをオーブンにぶち込んでいく。できました。なんか俺の家のさ、オーブントースター、焼き目がつく前に自動的に止まるシステムになってんねんけども、何のバグなんこれは。今度からちょっとノンフライヤーで作ろうと思います。まあ、とりあえず味ですよね、大事なのは。どれからいこうかな。一番このうまそうな。熱いな、これ。どうしよう、やばいな、これ。ちょっといきます。実食。うまい。